電車横浜行きが発車いたします。閉まるドアにご注意ください。各駅停車横浜駅を発車です。ドアが閉まります。出口は左側です。
まもなく天皇町です。お出口は左側です。まもなく西横浜です。お出口は右側です。平沼バスでございます。お出口は右側です。
みなとみらい線、市営地下鉄線はお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。お出口は左から先に両側です。当鉄線をご利用いただきましてありがとうございました。